どうもこんにちは、中野敦です。それでは今日最後の動画を撮りたいと思います。最後は、ロト6予想を得た感想について話したいと思います。だいたい20分から30分ぐらい、時間かけて2口予想したけど、1口目は過去に来てたパターンを、入れて予想しました。2口目は少し違う感じの予想になったけど、どうやろうな。その一口目のパターンは、過去に1等とか2等とか当選してるパターン。ただそのパターンが来る回数が圧倒的に少ない。何十回に1回っていうぐらいの確率やから、来る確率は少ないねんけど、ただ当選の確率は通常の回よりは圧倒的に高くて、何パーセントぐらいやろ？ 40%、50%、50%まではいかんか。でも何回かに1回は当選するぐらいの確率だから、このパターンは、全然来えへんときは当選できへんけど、そのパターンが来たら100%当選できるから。ただこの欠点は前にも言ったけど、圧倒的に来る回数が少ない。そこが欠点かな。ただ当選の確率だけ見たら、通常の回、普通のロト6よりは当選しやすい。ここが長所。今回どうやろな。パターンがここ最近来てないから来る可能性がある。だから月曜日購入しようと思うねんけど、その前に明日もう一度最終確認するけど、どうやろう、数字変更するかちょっとまだわからん。過去にこのパターンで本当に二口で高額当選してるから、僕は買ってなかったんけど、このパターンで何回か高額当選が来てるから、一番可能性があるパターンかな。そのロト6の中では、僕はそう思ってる。ただ来る回数が圧倒的に少ないっていうのが難点やけど、ただ当選の確率がやっぱり高いから、他の回より。だから月曜日購入しようと思ってます。ロト6って、ロト7もそうやけど、忘れた頃にやってくるというか、そのパターンが、全然来てなかったけど、急に来るっていうことがよくあるから、それで、ああ、買っとけばよかったっていうのが結構あるんよな。明日、もう一度確認して、それで、あさって月曜日、ロト6購入したいと思います。可能性は、あるとは思う。パターンが来なかったら当選すらできへんけど、パターンが来たら高額当選の可能性は、あるから。明日、とりあえず明日、最終確認したいと思います。そちらも見ていただけたらありがたいです。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。